日本平等図書館からのお知らせです。だいぶこの町にも慣れてまいりました。自由気ままな小さな小さな移動図書館でございます。ちょっと懐かしい本や隠れた名作、作者がわからないものや手作りのおばあちゃんのレシピ本など取り揃えています。当店は日の出から夕方までの営業、屋根の風見鶏がないときは休館となっております。今日はプチどら焼きと甘栗ご用意いたしました。ホットのほうじ茶はどうぞご自由にお飲みください。本日ご紹介の本はダメ犬グー11年プラス108日の物語。雷、花火、掃除機大嫌い、意地を張ると大好きなお散歩も断固拒否、猫を見ると性格変わる、いつも聞き耳立てていておかしな言葉に敏感、寂しがり屋でわがままで甘えん坊、でもとっても優しくて愛嬌たっぷりな犬グー、愛犬と共に過ごした幸せな日常、そして涙の別れまでを描く感動のイラストエッセイです。ご本はとても分かりやすくて大きな字で書いてあって、イラストが書いてあるので小さなねお子さんでも読めますし、読んであげてほしいなと思う曲です。あ、曲じゃない、お話ですね。で、この中から、最後の方に、書かれているものをちょっと読ませていただきます。グー、ありがとう、いっぱい助けてくれてありがとう、いっぱいいっぱいありがとうね、グーのことずっとずっと忘れないよ、あったかくて重たくて大切な命、僕の中でみんなの中で生き続ける、グー、生まれ変わりっていうのがあるとしたら幸せになりなよ、幸せになれるよ、それできっといつかまた会おうね、みんなで、大切なもの、僕を見る目、いろんな声、ちょっとした仕草、消えてしまった命を思うとき真っ先に浮かんでくるのはあの日何気なく眺めていた一つ一つ、その愛おしい一つ一つが教えてくれる、そこにあって当たり前のものなんかないということ、特に変わったことのない普通の日もまるでずっと昔からそこに座っているかのようないつもの人も、幸せは見落としてしまいそうなくらいありふれた色をしている、それにちゃんと気づいていけたらなって思う、大切なものをなくしてしまうたびに心からそう思う、ぜひ読んでみてくださいね。さあ、そろそろお店じまいとしましょうかね。小さな小さな移動図書館いろはにほへと、町での開催期間につきましては移動が決まりましたら張り紙にてお知らせします。人生のほんの一瞬ご一緒できましたことに感謝申し上げます。熱い、いいでしょこれ、いい、泣きそうになった今ね、わかります、なんだっけ